冷蔵庫の電気代、実は今日から0円級に下がる。食材の置き方を変えるだけで電気代がぐっと下がります。冷気の循環が良くなると、冷蔵庫が余計に働かなくて済むから。上段飲み物、中段よく使う食材、下段重い食材。この順にすると効率アップ。配置換えだけで節約が始まる。みんなはやってる？